こんにちは、書家の根本美希です。初心者向けペン字レッスン第5回目の本日は、基本中の基本、中心と余白のバランスパート2という内容で皆さんにお伝えしていきます。なお、前回の動画、中心と余白のバランスパート1についてまだご覧いただいてない方は、概要欄に動画のリンクを貼り付けていますので、そちらもご参考ください。本日のレッスンでも実際に紙とペンをご用意して聞いていただけるとより分かりやすいかと思います。こちらのコーナーでは美文字上達へのステップ順に動画を配信していきますので、ぜひチャンネル登録をお願いします。で、前回の動画では単体の感じだったので、中心だったり余白だったり置き方が分かりやすかったと思うんですけど、今回は辺と作りなので、余白のバランスだったり中心だったりちょっと前回よりは難しいので、その部分について詳しく見ていきましょう。はい、それでは見ていきましょう。今回お伝えする美文字ポイントは全部で4つあります。この4つ全てのポイントを押さえれば、辺と作りで成り立っている感じのバランスの取り方がつかめてくると思うので、ぜひご参考ください。ではまず令和の和から見ていきましょう。はい、ここでもう美文字ポイント1つ目をお伝えします。辺と作りで成り立っている感じは1対1、中心に対して1対1のバランスで書きましょう。はい、で細かいところを言うと、この横の中心に対して、この和の字に関してですけど、横線に対して同じぐらいの幅が空いてますね、口の上下。はい、これが和を書く上で大事なポイントです。中心に対して1対1で書く、で口に関しては横線に対して1対1の余白を開ける。はい、でもうちょっと綺麗な文字を書く上で大事なポイントって含まれているんですけど、今回の動画はあくまで辺と作りのバランスの取り方についてお伝えするので、細かい詳細に関しては今後の動画でどんどん上げていくので、そちらをご参考ください。続いて結ぶを書きます。はい、これも先ほどお伝えした通り、1対1、中心に対して1対1の大きさで書いていますね。はい、でここで美文字ポイント2つ目、辺は右上がりで書きましょう。はい、どういうことかと言いますと、この糸を単品で書いた場合は、こう、ここが平行になってますよね。でも糸辺になった場合、右上がりになってますよね。はい、これがすごく大事です。ただ人面だったり行人面だったり三髄だったり、理屈的に難しい漢字は除きますが、例えば木辺、乃木辺、権辺、金辺だったり、右上がりで書く辺は結構多いです。はい、横線がある字ですかね。横線がこう伸びる字に関しては、だいたい右上がりで書きます。ここですね。はい。続いて、村を書きます。はい。これもお伝えした通り、1対1。で、木辺、横線がある辺なので、右上がりで書いています。ここで美文字ポイント3つ目。辺と作りはスペースを譲り合って書きましょう。どういうことかと言いますと、この村の場合だったら、木辺の1画目と4画目の間から寸の横線が始まってるのが見えますか？ね、ここの空いているこのスペースから横線を出すことが大事なんです。辺と作りの譲り合いはこのことを言います。これをやらなかった場合、どうなるかというと、はい。ぶつからないように書いたとしても、ちょっと木辺とこの寸、辺と作りが合体していない感じがしますよね。はい。なので、ここの木辺の、ここの空いているスペースを有効活用して持ってきてあげる。
そうするとうまくこう辺と作りが合体してバランスよく見えるんですね。はい、まあ、ちなみに木辺を右上がりで描かなかった場合、まあ、横で描いて、はい、横で右上がりにもしないで譲り合いもしないで描くと、なんとなくこう硬いイメージにもなりますよね。文字にメリハリがない感じがしますよね。こう言って先ほどのポイント2でお伝えした右上がりで描いて、なおかつ空いているところからスタートさせる、これが辺と作りの譲り合いです。ぜひ他の漢字でも試してみてください。はい、では続いてこの美文字ポイント3を使って2つ漢字を書きます。渡辺さんの渡るを書きますね。ここ三髄のここが空いています。ここに向かって入れる、はい、わかりましたか。このこれナイキのこれナイキみたいなこれありますよね。シャッシャッ、ここに向かってこの払いをこう入れるんですよ。はい、これをやらないとどうなるかというと、こうやったりしますよね。まあこれに沿って入れるんですよ。こうなりますけど、なんとなくこう遠慮してる感じがしますよね。じゃなくてここせっかく開けてくれてるんで、このスペースシャッと入れましょう。そうすることでこう広がりも出てバランスのいい渡るが書けます。はい、他分かりやすい例だと峰を書きましょう。はい、これ分かりやすいですね。山辺、ここせっかく開けてくれてるんで、ここを有効活用してこの下に持ってくる、こう来た時にここがせっかく空いているので、このスペースを利用してシャッと持ってくるんですよ。そうするともう辺と作りが合体してバランスよく見えるんですよ。これをやらないと、まあ右上がりで描かなかった場合ですけど、ぶつかっちゃう現象が起きます。なんで先ほど私が美文字ポイント2と3でお伝えした右上がりで描くプラス空いているスペースを利用するっていうのが、美しい漢字、辺と作りで成り立っている漢字を書く上でとっても重要なポイントとなります。はい、では続いて美文字ポイント4つ目、辺は右揃えで書きましょうということです。どういうことかと言いますと、参考までに鈴木さんの鈴を書きましょう。この金辺をよく見てください。まあ、ここ中心ですけど、金辺右揃えで書いてるのが分かりますか。ここ右ですよね、こっち左ですよね。で、はい、ここ右揃えで書くんですよ。そして右揃えで書いてプラス2対1なんですよ。2対1、辺は2対1のバランスで書くと美しく見えます。2対1ですよね。これ金辺だから2対1ですけど、単品で書いた場合は、あの前回の動画で1対1で書くことをお伝えしたと思うんですけど、金金を単体で書く場合は中心に対して1対1で書くって、前回の動画でお伝えした通りなんですけど、1対1、1対1で書きます。ただ金辺になった場合は、辺はもう2対1で書くんですね。しかも右揃えで書く、2対1、右揃え、これを頭に入れておいてください。他の字でご説明すると、例えばごんべん、いうは1対1で書くとこうですよね。1対
1対1で書けますよね。中心に対して全部1対1で書くのに対して、じゃあごんべんどうなるかっていうと、右揃えで2対1で書いていきます。そうすると綺麗なごんべんが書けるんですよ。ここ右揃えですよね。はい。でプラスここ点が中心ですよね。点中心に対して2対1で書く。はい。あとは木偏や手偏などもそうですね。ここが中心に対して2対1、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 しかも右揃えですよね。右揃えで書く。はい。これが辺を2対1かつ右揃えで書くことの重要なポイントとなります。で今回の動画では辺と作りで成り立ってる漢字のバランスの取り方についてお話ししましたが、その一つ一つの細かいポイントに関しては後ほどの動画で紹介していくので、お楽しみにお待ちください。はい、本日のレッスンは以上となります。今回お伝えした内容も繰り返しの練習がとっても大事ですので、もし隙間時間を見つけたらこの動画をご覧いただきながら復習をしてみてください。次回第6回目のレッスンはバランスのいい様の書き方について皆さんに詳しくご説明していきます。様に関しては本当に悩んでいる方が多いですよね。でも難しい漢字だと思います。なのでもう次回はもう様だけ、もう様だけの動画で皆さんに詳しくお伝えしていきますので、ぜひお楽しみにお待ちください。ではまた次回のレッスンでお会いしましょう。お疲れ様でした。